いらっしゃいませ。つくらぼ TV オープンです。本日のお相手は私ラボットくんです。はい、皆様大変お待たせいたしました。本日からやっていくのは特別企画ボックス IMS144 分の1シリーズの全キット攻略をやっていきます。というわけでね、それの第1弾としてやっていくのはこちらの